さて続きまして、今度はバルブボディですね。バルブボディ入ります。ここから全部ばらしていきます。バルブボディを、鉄の塊だけにします。とりあえずは。こんなの見ててもつまんないと思いますので、お話ししながら。ちょっと洗浄マシンの音で聞こえるかな。南風が今日吹いたそうです。さっきも言いましたけど、南風をね、待ち望んでたんです。南風っていうのは春一番だそうですね。春一番は全て必ず南風。冬の風は北風。どうしてもね、船をやってるんで、船遊びしてるんで、風に対してはものすごく敏感になってます。まあ船やってる人はもう当たり前のようにね、毎日風のこと気にしてます。でうちも、今週もちろん平日はねたくさん仕事して、で、週末土曜日にはまた私の別荘に行って、そこから今度は船を、船を下ろすんですね。船を海に下ろして、で下ろした後今度、一晩浮かべておいて翌日ですね、海に出て今一番釣れてるカレイ釣りします。来た。大体カレイがね4、50のカレイが今上がってるんで、大体味島、この言ってるところは、別荘があるのは味島なんですけど、その味島の中でももうすぐね船で出て何分だろう、1分船で出る必要あるのかっていうね感じなんですけど、その船で出る1分のところにカレイのポイントがあるんですよ。今度の多分日曜日動画撮ると思うんでね、お見せしますけど、そのカレイをまず釣ったら締めます。締めて、なんとそのままね、俺の場合はすぐカレイの刺身はあんま食わないんで、何するか、カレイの煮付けを作るんですね。煮付け、そのね煮付けをね美味しく作るのが大好きなんですよ。カレイの煮付けめちゃくちゃうまいですよ。釣ったばっかりで締めてね、すぐそのまま煮付け、もう食べると幸せを感じますから。でこのミッション、大事なこと、このミッション89年だったかな、なのに、バルブボディ89年じゃないな、ミッションが確か89年かだったんだけど、なんかバルブボディの形状は何年だろう。これやっぱ89年で大丈夫かな。よし。よいしょ。こうやってね、バルブボディの中のバルブを取っていきます。でスプーン、これでこっちサイドの方は終わりで、これもちょっとこっちにですね。でこれをこう置いて、さっきこれ緩めといたんで、これ手で回るようにしといたんでね。マニュアルバルブで、またこれも同じように
多分これやったことある人ねいればわかると思うんだけど、なんか随分順調に外れてるなと思うかもしれませんけどね。これやるコツはね、これ今俺すぐ分解しちゃってますけど、分解する前に洗うのも一つの手。でも俺は今回に関してはあえて洗ってません。なぜかというと YouTube やってるからね。で次ね、あとアメリカの、ね、動画 YouTube 動画見ると必ず、グローブをしてやってるんですけど、俺はグローブしないんですよ。特に組むときはグローブしちゃうと細かい鉄粉なんかがあっても分かんないから、絶対にグローブは俺はしない。だから必ず仕事終わったらきっちりと手を洗う。これ大事。着々とバルブボディが進んでいってます。随分簡単に外れてると思うかもしれませんけど、簡単に外れるバルブボディなだけなんです。これね、今回は中にはね、もう全然外れないのが、全然出てこないのがしょっちゅうあります。今日はこれいい日ですね。ここね、握りたてなんですけど、握っちゃダメなんですよ。これは絶対握らない。インナーを持ってやる。で、そうね。お、風吹いてるな。でも今日の仙台の風は残念ながら南じゃないな。この風は北だな。今週の日曜日、若干仙台では弱い南風が吹くらしいですね。なので釣りをねできるわけなんですけど、釣り楽しみですね。別に釣りが趣味なわけじゃなかったんだけど、俺こんなんじゃなかったんだけど、最近は本当に釣りが趣味ね。いつの間にか船も5台あるし、よいしょよいしょ。一応とりあえずここまで手強いのはいませんね、今回。このタイプになっちゃってるから。ここは種類があるんで、同じ7本とある方でもよしと。はい、OK。で、ここまでばらけたら最後はこれでいいかな。この TV のね、この部分握りたくなんだけど、これ握っちゃアウトなのよね。よいしょ。OK ってことで、はい、一旦このね内側はいつもチェックだけにしてます。なんでかというと、これ面倒だからね。はい、こちらは OK です。OK。はい、ここまで問題なく、バルブボディに対しては一切問題なく終わりました。で、中心から外に向けて、あくまでも均等に研いでやると。なんか最近本当にびっくりするミッションがあって、分解したらね、分解したらというか分解ができないガスケットだらけで、京都で作られたミッション。
今にあれガスケットバルブボディにも塗るんじゃねえのって感じなぐらいめっちゃくちゃガスケットに液体ガスケットね、液体ガスケットだらけでした。あれはあかんわ。俺んとこ来て勉強すりゃいいんだけどな。